どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、 ANA クレジットカードの新規入会キャンペーンまとめということで動画ねやっていきたいなと思います。ということで、 ANA クレジットカードのね新規入会キャンペーンが年度末のね3月31日で一旦ね終了するっていう風になりますんで、今現在ねやっている新規入会キャンペーンねまとめてね紹介していきたいなという風に思いますので、これからね発行されたい方はですね、ぜひね最後までご覧いただければなと思います。それではまずですね、今回紹介させていただきたいのは ANA ダイナスの新規入会キャンペーン、あとね ANA JCB ソラチカカードの新規入会キャンペーンですね。またね ANA アメックスのキャンペーンもね紹介させていただきます。で、 ANA アメックスのねキャンペーンに関しては今のところね終了期限をね未定っていう風になっておりまして、ダイナスと JCB のキャンペーンは3月31日でね一旦終了いたしますので、この点をね覚えておいていただきたいなと思います。またね ANA のクレジットカードは ANA のね公式サイトの方のキャンペーンでマイトモプログラムっていうのがありまして、こちらね ANA のキャンペーンで申請していただくだけでプラスでねマイルもらえるっていう風になりますんで、これから発行される方はですね、こちら申請するだけでプラスマイルもらえて、あのリスクとか何にもありませんので、もしねこれから発行される方はですね、まず ANA のねマイトモプログラム申請していただいて、クレジットカードね発行していただければなと思います。で、申請する際にですね、既存のカード会員の方の紹介番号とお名前、こちらがね必要っていう風になりますんで、発行される方はですね、周りにね ANA のカードね保有されている方いらっしゃらないかね一回確認していただいて、もしねいらっしゃらなければ概要欄にね私の紹介番号と名前ね記載しておきますので、もしね活用される方はですね、こちらね利用していただければなと思います。それではまず ANA ダイナスのキャンペーンなんですけども、最大ね9万7000マイル獲得できるキャンペーンと、もう一つはですね初年度年会費無料で、ね、利用することができるキャンペーン、 A コースと B コースでね分かれているっていう風になっておりまして、まずね最大9万7000マイルね獲得できるキャンペーンなんですけども、こちらになっておりまして、こちらね最大9万5000マイルって書いてあるんですけども、先ほどねお話しさせていただいたマイトモプログラムのね分が入っておりませんので、こちらねマイトモプログラムの分を入れていただくと最大9万7000マイルがね獲得することができます。で、こちらはですね、まず新規入会で入会ボーナス2000マイルで、100万円以上利用していただくと5500マイル、140万円利用していただくと6万マイル、180万円利用していただくと7万5000マイルということで、180万円ね利用していただくと通常の決済分がね入りますので、こちらの1万8000マイル分のね利用分入れていただくと合計9万5000マイルで、マイトモプログラム入れていただくと全部で9万7000マイルがね獲得することができるっていった形になります。こちらね年会費2万9700円はねかかってしまうんですけども、カード決済額にね応じて大量のマイルがね獲得することができます。またですね、 ANA ダイナスのねクレジットカードにも利用先に応じて100円で1ポイント1マイルねつかない利用先っていうのがありますので、公式サイトね概要欄に載せておきますので、こちらね確実にチェックしていただいて利用先ね選んでいただければなと思います。これねやってしまうとね、知っていればいいんですけども、知らないで利用してしまうとねかなり残念な気分になりますので、この点はね注意してください。それではね B コースの方ですね、こちら年会費無料のチャンスということで、入会でね2000マイルがもらえて、先ほどのマイトモプログラムで2000マイルということで4000マイルが獲得できて、またですね50万円利用していただくと、この ANA ダイナスの年会費がね無料で利用することができるキャンペーンっていう風になります。まあこちらね年会費無料でね ANA ダイナスのねクレジットカードを体験できるチャンスっていう風になりますんで、利用してみたい方はですね、ぜひねこの機会に利用していただくのもねいいのではないのかなと思います。で、こちらね両方とも集計期間っていうのがねありまして、この集計期間はですね、こちら公式サイトの画像なんですけども、3月に、ね、発行された方はですね、2022年の3月1日から2022年の6月30日までがね、このカード利用の、ね、集計期間っていう風になりますんで、この間にですね、利用金額ね達成していただくと今回のキャンペーンがね適用になるっていう風になりますんで、まあ大体3ヶ月ぐらいしかねないっていう風になりますんで、まあ、3ヶ月でね180万円ということで、まあ、かなりね決済額高いっていう風になりますんで、まあ、決済ね詰める方はね狙っていただいてもねいいのではないのかなと思います。それでは次にですね、 ANA JCB クレジットカードの新規入会キャンペーンですね。今回ね紹介させていただくのはソラチカカードでね紹介させていただこうかなと思うんですけども、こちらのカードもですね先日ね
番外編のねおすすめのクレジットカードでね紹介させていただきました通り、最大還元率は 1.54% ということで、手間はねすごいかかるんですけども、最大還元率もねかなり高いクレジットカードというふうになっておりまして、こちらね公式サイトこんな感じになっております。条件達成で必ずもらえる最大4万3000相当のプレゼントということで、まずねANA JCB のクレジットカードはですね、キャンペーンで適用するにはですね、こちらの3つの条件を達成する必要があるっていうふうになっておりまして、お知らせメール配信の設定でキャンペーンの参加登録、またね会ウェブサービスの MyJCB ログインということで、 ANA JCB のねクレジットカードのキャンペーンはこの3点がね確実に必須っていうふうになりますので、こちらね確実に達成してですね利用してねいただきたいなと思います。この3つを達成していただいて、さらにね決済していただくとキャンペーンのねマイルがもらえるわけなんですけども、こちらね達成しないとねもらえないっていう風になりますので、この点はね注意してください。で ANA JCB スラチカカードのね新規入会キャンペーンだとこういった形になっておりまして、10万円利用していただくとキャンペーン特典として2500円相当プラス通常獲得分500円相当で、30万円利用していただくと7500円キャンペーン特典ですね。で通常獲得が1500円、60万円利用していただくとキャンペーン特典で1万5000円相当通常分ですね、3000円相当で、100万円利用していただくと2万5000円相当と通常分5000円相当がね獲得することができるっていった形になります。でですね、こちらのキャンペーンなんですけども、まあ、100万円以上のところね見ていただきたいんですけども、キャンペーン特典2万5000円相当の下に5000置き時ポイントって書いてありますよね。で通常獲得ポイントの下の方に、通常獲得ポイントの5000相当の下に1000置き時ポイントって記載があると思うんですけども、ソラチカカードの場合はですね、通常ポイントは10マイルコースであれば1ポイント10マイルで交換することができて、置き時ボーナスポイントの方は1ポイント3マイルでね交換することができます。でこちらのですね100マイル以上利用した場合の通常獲得ポイント1000ポイントに関しては通常の置き時ポイントで付与されます。でこのキャンペーン分の2万5000相当のポイントですね、こちら5000置き時ポイントがね付与されるわけなんですけども、こちらは置き時ボーナスポイントでね付与されるっていった形になります。ですのでこちらマイル数に交換すると、通常ポイントは10マイルコースであれば1万マイルで、置き時ボーナスポイントは1ポイント3マイルっていう風になりますので、5000置き時ボーナスポイントなので1万5000マイルっていう風になります。ですので、まあ、両方合わせるとですね2万5000マイルがね獲得することができます。でここからなんですけども、この5000相当の置き時ボーナスポイントなんですけども、ソラチカカードの場合はですね、東急メトロポイントっていうねポイントサービスが利用することができます。でこの置き時ボーナスポイントっていうのは、置き時ボーナスポイントから東急メトロポイントで ANA マイルっていうねルートで交換していただくと、本来ねこの置き時ボーナスポイントっていうのは1ポイント3マイルなんですけども、1ポイント 4.5 マイルにね交換することができるっていう風になりますんで、こちらねそのまま交換すると1万5000マイル相当っていう風になるわけなんですけども、このルートで交換していただくと2万2500マイルにね交換することができるっていう風になりますんで、こちらキャンペーンね利用される方はですね、置き時ボーナスポイントは東急メトロポイント経由でね ANA マイルにね交換していただければなと思います。またですね、今回 ANA JCB のキャンペーンでは家族カードを発行していただくと300ボーナスポイントがねもらえるキャンペーンもやっておりますので、こちらもね置き時ボーナスポイントから東急メトロポイント ANA マイルに交換していただくと1350マイルにね交換することができますので、本会員がね初年度年会費無料だと家族カードもね初年度年会費無料になりますので、お勧めっていただく形になります。でそれ以外にもですね、今 JCB のキャンペーンでは、キャッシングリボだったり、分割払いとかね、こちらでマイルもらえるっていう風になるわけなんですけども、こちらねもらえるマイルにしてはちょっとね手数料等々もかかってきますので、こちらはねスルーでいいのではないのかなと思います。ということで ANA JCB カードはですね、全部の入会キャンペーンと新規入会マイル、あとマイトンプログラムね全部入れていただくと3万5350マイルね獲得することができるっていう風になりますんで、 ANA JCB ソラチカカードはですね、年会費初年度無料でね利用することができるっていう風になりますんで、このキャンペーンはねかなりいいのではないのかなと思います。
それは次にですね、 ANA アメックスのキャンペーンですね。こちらね一回動画にもさせていただいたんですけども、今回ねまとめでも一緒にね紹介していきたいなと思います。まずね ANA アメックス一般カードですね。こちら年会費が7,700円税込み、またねポイントを移行するのに ANA マイル移行コースということで年間6,600円、またねメンバーシップリワードプラスっていうね交換レートを上げるのがあるんですけども、こちらね年間3300円ね書かれていた形になります。でこちらね新規入会後3ヶ月以内にですね10万円決済していただくと6,000ポイント、25万円決済していただくと15,000ポイント、また35万円決済していただくと18,000ポイント、またね35万円の決済分のポイントと入会ボーナスマイル1,000マイル、またね ANA マイトンプログラムの500マイルを入れると合計ね4万4000マイルがね獲得することができます。で ANA アメックスゴールドカードの方は年会費3万4100円税込みという風になっておりまして、こちらねポイントをマイルに交換する際の手数料はねかからないっていう風になるわけなんですけども、こちらもですね発行後3ヶ月以内に25万円決済していただくと2万1000ポイント35万円決済していただくと2万ポイント75万円決済していただくと3万1000ポイント、またね75万円分の決済分の7500ポイントがね獲得することができます。またね入会ボーナス2000マイル、マイトンプログラム2000マイルっていう風になりますんで、最大8万3500マイルがね獲得することができます。このね2枚のクレジットカードはですね、ちょっとねあのゴールドカードの方はね年会費が高かったりするんですけども、まあ獲得マイルねかなり多いっていう風になりますんで、一応ねこの ANA アメックスのねキャンペーンは終了未定っていう風になってるわけなんですけども、正直ねアメックスのキャンペーンっていつ終わるか分かりませんので、もしねこのタイミングでこのマイルスね獲得されたいっていう方はですね早めにね決断していただければなと思います。でこのね紹介させていただいたキャンペーンなんですけども、こちらねアメックスのね新規入会キャンペーンはあの公式サイトとあの紹介のね獲得マイルス変わってるっていう風になっておりまして、今ね公式サイトだとなんか抽選みたいなのでプラスマイルがもらえるみたいなね、あの絶対もらえるキャンペーンじゃないので、今ねあの紹介させていただいているのはこの紹介でねもらえるマイル数っていう風になりますんで、もしねこの条件で発行されたい方はですね概要欄にね詳細載せておきますので、そちらね活用していただければなと思います。ということで今回ですね ANA のクレジットカードのね新規入会キャンペーンまとめということで解説ねさせていただきましたけども、まあ個人的にね一番おすすめなのはあの初年度年会費無料でね利用することができる ANA JCB ソラチカカードのね新規入会キャンペーンですね。こちら3月31日で一旦終わるっていう風になりますんで、まあ今後ね上がるかもしれないし下がるかもしれない、あの獲得前ですね、これはね正直分かんない部分ではあるんですけども、まあソラチカカードの場合はね初年度年会費無料で利用できますので、まあ、この点はねいいのかなというふうに思います。まあかかるのは本当に10マイルコースね利用するにはあの1パー還元するにはこちらね年間5500円ぐらいねかかってしまうんですけども、まあこれだけっていう風になりますんで、やはりねあのカード年会費自体がね初年度無料なので、この点はねいいのではないのかなと思います。またね ANA ダイナースのね年会費初年度無料でね50万円利用すれば利用することができますよね。今までね ANA ダイナース使ったことがなくて初年度年会費無料で利用できるんだったらちょっと体験してみたいみたいなね、まあそういった感じでね利用していただくのはねいいのではないのかなと思います。私もね発行してみたいなと思うんですけども、 ANA ダイナースっていうかダイナースカード自体はですね私ねあの縁がないみたいで、会社員の時にね、まあ、結構年収まあまあもらってたんですけども、それでもねあの審査落ちましたんで、まあ多分ね今申し込んでもね多分落ちると思いますんで、まあちょっとね私は利用できないんですけども、まあ初年度ね年会費無料で利用できるのであればですね ANA ダイナースもねいいのではないのかなと思いますので、こちらもね利用されたい方はですね発行してみていただければなと思います。ということで今回の動画はねこんな感じで終わりたいなと思います。この動画が役に立った方いいねチャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ Twitter もやっておりますんでフォローチェックしてあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。ということで全然触れなかったですけど、今ねヒルトン東京にいますまあちょっとねあの雰囲気違うんで分かると思うんですけども、この動画もねまた出したいなと思いますので、そちらもね楽しみにしておいてください。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。